あの追ってることになるので、はい、お願いします。観察終わってるということで、はい、終わってるでいい。ちょっと腕をもう一回ちょっと見てみます、うん、昨日も少しやりましたけど、あの手がね、振り子になっているかどうかなって言われますけど、前はこうそんなではないんですけど、でやっぱ後ろに全然こう行けてくれない左手はね、そういう人もね、手を入ったんですよ。手を入ったんですよ。右側が朝そうかな、右側が右側がむしろこうガチッとこう下に押さえ込まれているのが取り巻くて、前にもこう後ろにも引きたくないと。年寄りで女性用なんですよ。さあ、まずどうしたんですか。結構歩いてるじゃないですか。肩がどれぐらいフリーになってるかっていうのも一つの視点ですけど、もう一つはこう末梢の指とか手首とか肘っていうのがどれぐらいこう追随できるゆとりがあるのかっていうのも一緒に見ていきます。自分の手をこう相手の手に少し合わせてやって、指先とかちょっとこわばりとか LT の動きとか、そしてリスクとの勝敗とか毎朝体の手にも少し見ていきます。右手はこわばってたんですけど、少しこう感覚が入れていくと、まあ、付き合ってくれる部分は出てきますね。そして肘をこうちょっと曲げていくことがあって、そこから肘を前後に手をねこうやって前に出すことはできるんですけど、右の肘を多分彼はすごい後ろに持っていっちゃうと、こうわざとやっていますけど、こう体が全部動揺してるっていうのがやっぱりあるんですね。左手の肘が後ろに行くんですけど、右もやっぱり同じ要素があるかなっていうのが見えます。で、左側をちょっと見てみますけど、こういう時よりも左手の方がなんか柔らかい感じがして、で左の肘の方が軽いというより軽いですね。で、こっちも前には追随してきてくれますけど、そこから後ろっていったときに、すごくこう敵側がこう締まるような形がして、肩肩甲骨が後ろにバックする前に敵側のこの円柱をぐっと止めてしまうような、で結果も腕が後ろに行かないよっていうのが、あのすごく彼の特徴かなっていうふうに思います。なので逆に言えば、後ろに手がこうやって行かなければ結構前には伸ばしてきてるっていう部分が、まあ、左手の中にはちょっと違う、そういう中で重心が左側にどれぐらい動いてこれるかなと、右側にどれぐらいがついてるかなっていうのが、ここで今ちょっとすごく興味深く感じるのが、右側はここから見てて少しでもかかとが足の感触は分かるんですけど、ただ右に行くとこの骨がここが前にこう突っ込んでいくというか、横にこう側屈していってしまうような印象があって、一方で左側の方があんまりかかとが分かんないですよね、足のね。手をこう伸びてきてくれるからですよ。で、こっち前に持ってきても全然股関節があんまり反応しなくて、今度はやっぱ体が状態が出ればないのが好きですなっていうのを評価としては感じます。なので、立った時に手を持った時に、一つはどれぐらいこう自由度があるかっていうのと、追随がどれぐらいできるかっていう、それと一緒にこうやっぱり刺激点の側屈からの状況っていうのが、どっちの方がこう重心が乗せやすいかとか、床からの反力を捉えやすいかっていうのをいつも意識してます。でどの辺まで動く、どこから動くか、どの方向に動いたりとか、どこからこう角度を広げていくと姿勢がこう崩れてしまうのか、一つの目安、一つの姿勢の分かるんだろうな。10年間好きなのに、なので、面白いのはこう、体がね、腕はこう後ろに行くとバランス崩すんですけど、じゃあ、かといって体をこの人はこう
検査機能に体重を乗せれるかというと、あんまりそうでもないのが、まあ、人としてはいいと思う。足でやっぱそういう点で見てみると、はい、左足がやっぱりちょっと右に比べると、肌に少し外面に合うっていうのと、そしてやっぱロッキングがこうちょっと強く見えるかなっていうのが、観察ですね。で、そこのアライメントを少しどっちかも少し整理してみようかなと思いますけど、で彼ですごく面白いなと思うのは、昨日の藤木さんみたいにこの TFL のアライメントはそんなにこう硬くもないし、そこまで悪くはない。ただ逆に内側のハムストリングスの遠位部がちょっとタイトになるんです。なのでTFL をきちっと側面に安定させておいて、内側のハムストリングスが結構前に引っ張り出されている感じがあるんですよね。それをちょっと後ろ目にこうちょっと持ってってあげると側部が少し分かりやすくなるので、そこに取れると足をこう膝を前に持ってこれる。これは藤木さんとはちょっと違う。今度はマドロさん、最低限の人を静きから始まりみたいな。そしてもう一個見えるのはこの内側のこの皮膚筋のボリュームなんかが、見てみるとここ内側頭が非常に弱いとか、こうちょっと細く見えるんですよね。ここから見ると外側はこうやってボリュームが出てるんですけど、内側のボリュームが非常に弱いとか、まあ、見える。なので内側の皮膚筋をきちっと上にリフトしてあげて、そうするとね、よりこう母子が分かる感じがするんだ。どうかな、ね、今乗ってる感じが分かるね。で、足がこうちゃんと分かったら、皮膚筋がちゃんと上に行った状態で内側後筋が働いて、そしてその中で膝とかかとが起こる。そうすると皮膚筋の裏にあるヒラメ筋が長さをきちっと取っていくということができるということですね。そしてかかとの情報を得やすく、はい、1回だけですね。腹筋がちゃんと高い位置に内側の腹筋がいくと母子に乗ることが、母子が速度が安定するので膝が不利になる。そして腹筋が上に高くなっているところで、あまりこっちでは飲まない測定を外側通ってかかとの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 位置、そこでした。そうしてくれると足がよりちょっと内側にね持ってこれます。で、そうすると前足部の左の前にちょっと体重をかけたり、どうかな、なんかね、支えてくれそうな動作が少し出てくるかなっていうふうに思いますね。そしてで、右足を今度そうやって見てみると、左がこうストレートに正しい位置になった時に、右をこうやって見ていくと、右は右でやっぱちょっとこう同じ要素があって、こう内側のハムがずっとこう内側に前に出してきて、やっぱちょっと足が外側にあるので、ここもねやっぱちょっと修正した方がいいかなと思います。で、内側ハムはそんなでもないんですけど、
やっぱりちょっとこう内側がこう落ちてますかね。ドラムやるときたいです。ここをきちっとキープしといてあげて、すごくこう、はい、立ってるんですが、きれいな声で音もね、なんで。で、それを彼に言ったら、そうです。こういうタイプなので、最初に来たから、はい。で、手にやると、長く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 、ランナーなんで、長距離走してるんで、測定の中がね、すごくこう、硬いっていうか、降りていきにくい印象がありますね。独協じゃないですかね。はいはいはい、そんな。なんで、一点にはなかなかすぐ行かないので、ピチッと、全速度、皮膚筋が上がって、測定の圧が変化していって、内側抗菌が上がって、上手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 、前前前。そうそう、そうするとね、足が。で、結婚式はやりました。肘を振って。そうしてみると、見てる感じとしては、だいぶこの手がこう左にしてるようなちょっとね、こう立ちですね。そしてあそこで この後ろにこう引いててもバランスが崩れなくなって前方にも出せるし、さっきよりこう上に行くときに抵抗がなくて、そうなんです。左の前に行ったときにお尻がこう反応できなかったんです。さっきよりお尻が反応して、そしてここでこう離せて、進展はこう切れる、作れる。こんな感じですか。ちょっと軽くなって。かなり重くなって、ただちょっと気になるのは右手なんですけど、ハワイで結婚しました。でも大丈夫やったんですかね。クリス、手はね、どうなってるかなっていうのをちょっと。さっきよりは、こう、前方なんか特に動きが出てて、戦争するんですよ。そして、まだ多分、後ろにこう、ロックがこう、外れてるんですよね。ただまあ手自体は先ほどよりも後ろに広がってくるとか、その後ろまだこう、このここからですね、本当にこうだいぶ後ろのこう強化を伸ばすねっていうのをちゃんと最後はね、出かけの手応えがこう無理じゃなかったとか、今日はこの腹脚の要素がちょっと残ってるなっていうの。なんで足直してもまだ残ってる部分に関しては、やっぱりこの右のこの胸郭肩甲帯部分のパーツの問題があるんだろうっていうのも少し分かるんですよね。で、ちょっとそこを改めてもう一回見てみますけど、胸郭は案外悪くないですね。スーッとこう、腹直筋点でこう上にっていうのができてるんで、その割にやっぱりこの肩にすごく動きが少ないので、そこを。ちょっと見てみますね。で、そうすると、はい、言うのはこの、はい、大胸筋の胸腔部分を非常にいつもこう、はい、大胸筋を柔らかさしているようになって。腰底筋のこの右の肩甲骨のかかとをこうセッティングするっていうのが十分にスタジアムとして気づかれるんですか。サンダーライズに出ることが中心からいって、そこをきっとセッティングしといて、また前にちゃんと作ったらそこからプロトラクションが流れて、そこから切り替えていくときに
私の運動で結構たくさん入りました。1歳年上だったらいいかも。短距離はスター選手です。それから向こういいでしょ、修正してきます。あ、そうするとこう全然いいかな。そう、作るのが好きだったんですよね。そして、より小さなことになってしまうと、上っていう方向に考えやすくなるかなと。今度は16日が、抽選の予約の予約の1日からベースはこう率の課題なので、下からの指定コントロールがどうかっていうところで、通線ミルクを作っていくのが一つなんですけど、大事なのはそれをした後に上にどんな反応がありますかっていうのもちゃんと確認して、それで変わってくる部分っていうのとしては、下からのこう進展活動がなかったのが問題だったと思いますし、それを足を良い状況にしてもなかなか変わらない部分っていうのがやっぱりあるので、それに関してはここのパーツの問題がもうちょっとあるかもしれないので、そこはもうちょっと実際に触っておいて、また評価をしてみるのがいいかな。はい、そんなところ。